ちまアイディアス。あ、そうだ、え、悪いな、今度の勝負俺にとっては全財産、命運をかけた大博打。もう疲れた、あんなクリクダイ天竺屋の女房なんかもう飽き飽きだよ。売りかけの反物の代金200両なんか都合つかねえ。分かってるさ、色男がため息なんかついしまって部屋来ないからあれしないね。嫌な言い方するな。あのおかみさん、どんな男に見込まれちまったもんだ。おあきの様子がどんどんおかしいと思っていたんだ。店の蔵からお金を持ち出していることも分かっていたが、今日は200両の大金を。お前この男に。いや、あの、そのほかにお前さんみたいな男にはつくづく愛想がつきあってた。おめえさんの子かい。そうです、あまりの辛さに捨てて、そう思ったことはねえのか。ありません、この子が死ぬ時は私も死ぬ時です。本当に美味しいですよね、せがれの善七さんは。善七でございますか。善七でございましたら出かけておりますが、親の口から言うのもなんですが、あの子は本当によく働く、私が親孝行してくれるいいせがれを持って幸せだと思っております。ガサツを仰せ使っている全身ってとこだ。で、あそこへだし、これ以上変な真似をすると。ごめんなさい、ごめんなさい。世直し小僧ってものが隣に逃げ込んだらしいが、俺たちのメンツにかけても必ずお直りしなきゃならねえという傷が達した。浅草に出た方が稼ぎになるんじゃねえのかい。はい、皆さんがそう言ってくださるんですよ。でも私はこの戻り場所橋のたもとから離れることもできない。誰かいい人に拾われて幸せになってくれるんじゃないかと。悲しいわけだな、孫さん。はい。子供ってやつはね、どんなに貧乏しても、ひもじい思いをしても、そんなことよりも親と一緒に暮らせる。それが一番の幸せなんだ。どんな理由があろうとも間違って。やってるよ。ちょうど今頃寝てたんだけど、今日起きたら大丈夫。もうダメよ。大丈夫だったら。そうだぜよ。親になるっていうのはいいもんだよな。それじゃ。手が回ってる。いいか、俺から離れてるんだよ。大体自分で選んだ芝居はできますけど、まあ、これの方が楽やし、もう楽っていうか、俺自身は逆に楽じゃないよね。いつもして、もうずっと喋ってるし、どんなさ違う雰囲気でしょ、年から年中できるわけじゃないっていうか、それをせないかっていうプレッシャーはあるけど、一人一人ほら教えなくていいや。これやったら千尺さんとどっちかしたら二人芝居やろ。ある程度のもうところで完璧、パーフェクトなんていうことはないけど、それに近くいけるじゃん。でもいっぱいこう出とったら、お前その動きが違うんだとかこうなるやろ。だから嫌になるんですよ。
皆さん絶対、ああもうありますよ、どうなら緊張しますよとか言うと思うけど、おい嫌なんですその師匠らしい喋りが。広くて眺めもいいので爽快ですよ。はい、いろいろミュージカルであったり、仕掛けをたくさん使ったものとか、日頃自分たちが、大衆演劇でできないことをここならできるだろうなって感じますよね。一世一代の紅明の、輝いてる姿をぜひお楽しみください、ね。伝統のある舞台ですから、今回こういう機会で立たせていただいて本当に勉強になりました。自分自身そういうことは今まで考えたことはないんですけど、大衆演劇の舞台が好きですから、でも一度は、ね、公演してみたいなという夢も持ってこれから頑張っていきたいなと思います。会長のおかげでこの文楽劇場、立たせてもらって本当にいい勉強をさせていただきました。これからもついていきますので、あまり無理されないように体に気をつけて、僕たちも一生懸命ついていきますので、よろしくお願いします。大きい舞台もちっちゃい舞台も一緒にしか感じないです。花道の長いのは気持ちいいですけど、なんないです。いやでもこういう舞台は作りたいなっていう感じの舞台とか、やっぱりお芝居の細かい着付けなんて、やっぱさすが大きい舞台だな、何でも揃ってるなっていうのは思いますね。揃った環境でやりたいなっていうのはありますよね。私大好きなお芝居。会長おめでとうございました。これからも健康にだけは十分気をつけて、自分の体に道を行って頑張り続けてもらいたいし、引っ張り続けてください。よろしくお願いします。
買ってください。よろしく。まあこれからも同心会、よろしくお願いします。里見隆でした。これでいいですか。同心会会長をはじめみんな頑張ってますね。みんな魂を一つにして同じ魂を持って頑張ってる会です。だから同心会です。だからこれから先も同心会あったかい目で見守ってください。よろしくお願いします。紅がある限りはどんな舞台であろうといい舞台を、勉強しながら守り続けていきます。たとえ子供がおらんでも紅がある以上は紅が子供なんで、紅におるみんなが子供なんで、それを守るためには命かけで頑張っていきます。だからぜひ新たな目で見に来ていただきたいということです。よろしくお願いします。